こんばんは、あいかです。今日はですね、久しぶりに私のカバンとポーチの中身を紹介していきたいと思います。はい、もうネタに困ったらこれというかね、この前ポーチの福袋を開封していっぱいね、新しいバッグが手元に来たので、ちょっとカバンね、変えようと思って、そのついでにポーチの中身とかもアップデートしてみました。スタメンボックスのね、アップデートだったりとか、ちょっとアップデート続きなので、こちらもね、紹介していこうと思います。今私が使っているバッグがこちらです。福袋のね、大取りだったバスキアコラボのバッグですね。これコメントでね、皆さんからすごいバイマとかで高くなってますよとか、これ福袋に入ってるとラッキーですよっていう風に教えていただいて、全然前知識なかったんですけど、そういうのなんか言ってもらうと貴重なものだっていう気がしてきて、大事に使っているところではあるんですが、この前ね、熊本行った時もこのバッグで行きました。すごい大容量で、お仕事の時とかって私結構荷物多いんですけど、全部入れることができてすごく良かったです。じゃあちょっとね、中身一つずつ出していきましょう。まずこちら、これね、お揃いの人多いかなと思うんですが、去年のシャネルのね、年間購入特典みたいなノベルティーです。すごいシンプルなコットンのね、ポーチなんですけど、メイクのポーチにするにはちょっと大きいなと思っていたんですが、すごい便利な使い方を発見して、こういうモバイルバッテリーだったりとか、 iPhone のケーブルですね、先には煉獄さんがついてます。こういうのを入れてます。で、ここのこの中央のやつ有名だと思うんですけど、無印で売られているケーブルをね、こうやって巻いて収納できるやつですね。多分すごい安かったと思うんですけど、ちょうど真ん中にしたらもっと綺麗にね、巻けるんですが、マイカクオリティなのでこんな感じです。これをつけています。ただこれね、純正じゃないちょっと太いケーブル、よく切れないようにこう布というか、こう紐で巻いているようなコードあると思うんですけど、ああいうのだと巻ききれなくなるので、この純正の細いやつじゃないと使えないっていうのが一つネックなんですが、いや、太いバージョンとかも出してほしいですよね。これと、あと、はい、イヤホンですね。これは全然アップルの純正とかではないです。もうすぐなくすのよ。これも3台目くらいかな。で、しかも2台目を飛行機に忘れてきちゃったと思って、家帰ってトランク開けてたらなかったから、9点でね、セール価格999円みたいなやつをポチって届いて、あ、ここに入れようと思ったら、前のが出てきた。だから今、微妙に仕様違うんですけど、この白いやつね、2つあります。これと、あと、これもね、出張の時には必需品なんですが、前にもね、ちらっと紹介したかな、モッツヘアのちっちゃいコテですね。で、これにケーブル挿して、これ取って、まあ、つけてコンセントとかでもいいんですけど、モバイルバッテリーに挿して、出先でもね、使えるストレートアイロンです。全体をこれで仕上げるのは相当時間かかっちゃうと思うし、これね、温度が設定できないんですよ。ここオンにするとすごい時間はかかるんですけども、ゆっくり最高の温度まで上がり続けるみたいな感じだから、前髪とかするんだったら手早くした方がいいと思うんですけど、出張の時って私早朝の便で東京行ってっていう感じで、朝すごい早い時間にね、身支度してるから、実際に打ち合わせとかに入る時間の時ってちょっとね、髪もこう巻きが取れてたり、メイクがよれてたりとかするから、できればお直しをしたくてこれ買いました。以上がね、このシャネルのポーチに入れているアイテムです。だからこういうバッグの中でこうバラバラねしちゃうといけないようなものが入っています。そして安定のタオルハンカチですね。私はハンカチびしょびしょになるのでタオルハンカチを持ち歩いているんですが、こちらは視聴者さんがね、プレゼントしてくださったポール&ジョーのハンドタオルですね。何枚か送ってくださったんですが、今日はこの子が入っています。ありがとうございます。これね、ふかふかでサイズもいいんですよ。で、ティッシュ、ボロボロですけど、呪術廻戦ウェットティッシュですね。まあ、なんかちょこっと拭いたりするので必ず入れてます。で、ハンド用の消毒のスプレーですね。この前まで白のものを入れていたんですけど、これ開封しました。サロンドパルファンでいただいた格子のフレグランスハンドスプレーですね。これ 30ml でちっちゃいから、もっとちっちゃいバッグの時とかにも入れやすくていいです。ちょっとこれ温存してたんですけど、アクアブーケさん行く時にちょっと記念で開封しました。それから、あとこれ、これ視聴者さんにもらってめっちゃくちゃいいから紹介したいんですけど、これすごい気に入って使ってます。ありがとうございます。こういうハンドウォーマーなんですけど、これ何がいいって、こんなにモコモコなのにすごいシルクの配合率が高くって、全然チクチクしたりしないんですよ。私手袋とかセーターとかでもこう素肌に当たってるとチクチクしたり、こう肌が荒れたりとかするんですけど、それがなくって、これつけてコートとか着ると手の甲まで守られてるので、めちゃくちゃあったかいです。で、お家でね、こう洗濯してお手入れもできるので、これはお出かけの時に冬の間持ち歩く予定です。ありがとう
とうございます。これめっちゃ良かった。そして、安定の、お家の鍵とかですね、前のバッグの中身紹介の時とかにもずっと出てると思うんですけど、ロエベのキーホルダー、なんかキーホルダーってこう捨て時というか替え時が分かんなくないですか。レザーだから汚れるんですけど、お手入れすれば別にどっかが壊れてるわけじゃないしと思ってめちゃくちゃ長いこと使っているんですが、今のところ次こういうのに変えたいなとかそういうのもなく、飽きることなく使ってるので、今後も何か壊れるとかない限りこれかなっていう気がするんですが、キーホルダーで、バッグの側面にいっぱいねポケットがあるんですが、今入れてるのがこれですね。スタバの福袋に入っていたのドリンクの引き換え券です。これね、私この前持っていこうと思って忘れてて、妹とスタバ行こうと思ったのに飲めないじゃんと思って、もう忘れないようにバッグの中にね入れておくことにしました。あ、なんかムエット出てきた。ジョー・マローンでもらったやつだ。限定のローズのやつかな。私のバッグあるあるなんですけど、ポケットからムエットが出てくる。で、次お財布ですね。お財布は今2つ折りのバルマンのお財布使ってます。なんかスタッツついててかっこいいんですよ。で、2つ折りでこういう周囲がファスナーのタイプってこれが初めてなんですけど、でもやっぱねちょっと大きいんですよね。大きいからお札もね小銭も出し入れしやすいっていうのはあるんですけど、難しいですよね。本当はもうお財布極力ちっちゃくするとか、もうキャッシュレスにしたいんですけど、地方住みなので現金ないと本当困るし、めっちゃあるんですよ。飲食店で現金しか使えないもあるし、タクシーも確認してから乗らないとカード使えないの結構ありますし、まだまだねキャッシュレスは程遠いです。で、一個自慢したいのがね、これTポイントカードの呪術廻戦のやつ。ファミマ行くことほとんどないんですけど、高松空港に入ってるコンビニがファミマだから、飛行機乗る前におにぎりとか買うときはこれ出すようにしてます。でもポイント溜まってるのかな。で、最後ポーチですね。ポーチは今これ使ってます。のゲランのノベルティでもらったキスキスミーハニーって書いてるメッシュのポーチなんですけど、これがねすごい使いやすい。メッシュだから軽いし薄いし、なんか中身も完全にクリアじゃないけどほんのり見えるし、でこれもらってからずっと使ってます。で、これ視聴者さんにいただいたこのフグちゃんのねキーホルダーつけてます。ありがとうございます。これ妹と色違いでねお揃いで送ってくださったんですけど、フグといえばのね下関のお土産で、フグイコールフグちゃんということで送ってくださいました。ありがとうございます。そう、このフグちゃんポーチ開けるといろいろね入ってるんですが、まずリップマンは何かしら入れてるんですけど、この前アイハーブで買った日焼け止め効果のあるリップバームですね、これを今は入れています。 SPF30 なんですよ。外でね塗り直すってなると日焼け止め効果があった方がいいかなと思ってこれ入れてるんですが、ただ普段ねお家の中で使ってるこの高見リップとかゲランのスーパーリップですね、このあたりの保湿力がすごすぎて、それに比べるとちょっと保湿力はね物足りないんですよね。なんですけど、せっかく買ったし日焼け止め効果あるしということで今はこれを入れています。めっちゃ使い込んでるんですけど、 D プログラムのパウダーファンデーションのサンプルですね。こういうパウダーファンデのサンプルってデパコスでも結構いただくことあると思うんですけど、私はポーチに入れて持ち歩きにしてます。で、メイクがねちょっと薄くなった時にブラシでのせたりするのに使います。で、このファンデーションと一緒に使うのがこのシャネルのアイシャドウブラシ、トラベル用の短いやつなんですが、これもね私のこのポーチの中身動画でいつも出てきてると思うんですけど、本当に大昔にシャネルのホリデーでブラシキットって結構出るじゃないですか。それを買ったことがあって、その中に入っていたブラシです。でもアイシャドウに使うわけじゃなくって、パウダーファンデをお直しの時に重ね付けするように使ってます。スポンジがねこれも付属で付いてくれているんですけど、パウダーファンデってこうお直しで重ね付けすると大体ムラっぽくなるじゃないですか。だからティッシュでね油分をちょっとこう抑えて、でよれちゃってたらまずこれで一旦慣らしてから、やっぱり薄いなってなった時だけこれにパウダーファンデ取ってお直しするっていう感じにしています。なので全然このブラシじゃなくてもいいんですけど、使いやすいので入れてます。で、ミラーですね。安定のノベルティでもらったディオールのミラー入れてます。そしてこれすごい便利です。ビュリーの紙石鹸で、視聴者さんからいただいたものなんですけど、ありがとうございます。本当に薄い紙石鹸なんですけど、1枚でねこんなに薄いんですよ。で、サイズもこれくらいなんですけど、ものすごいちゃんとね泡立ってくれるんですよ。本当に手を洗うには十分な量の泡ができるので、これは出先でこう手を洗った時にハンドソープ切れてるとか、ハンドソープ置いてないみたいになった時に使うようにしています。洗った後はさっぱりした洗い上がりです。はい、ポール&ジョーのネイルオイルですね。これはだいたい毎年アドベントカレンダーに入ってるので、1年間使ってまたアドベントカレンダー開封した時に新しいの入れてっていう風にしています。このチューブタイプのはね先端がハケになってて、オイルも
まあ、もったりはしてないんですけど、普通のサラッとしたオイルよりも若干粘度があるような気がするので、まあ、ポーチの中入れておいてこう蓋がね緩んじゃってて最悪漏れちゃったっていう時でも、まあ、被害をね最小限に抑えられるかなと思ってチューブタイプの持ち歩くようにしています。結構こまめに塗ってるんですけど意外と長持ちします。そしてこれはねスタメンボックスにも入れているんですが、プリウスウォーのポイントリペアピュアですね。この遅れ毛を抑える用のスティックなんですけど、これもやっぱ外でヘアセットとかしたら必ず必要になるので入れてます。で、アイブロウですね。アイブロウはペンシルを1本入れておくようにしているんですが、今入っているのがジバンシーですね。ジバンシーのアイブロウペンは繰り出しじゃなくってこういう削り出しタイプなんですけど、めちゃくちゃね使いやすいんですよ。一時動画でももう毎回これ使ってたと思うんですけど、これ使ってたら他のを使わなくなるのであえて持ち歩きの方に入れています。まあ、短くなったからちょうどいいんですけど、一応後ろにスクリューブラシもついています。あとコンタクトレンズですね。私裸眼ではほんと 0.0 何とかぐらいしか見えてないので、もう万が一たまにないですか、目の中でレンズ破れちゃうみたいなとかあったらまともに移動もできなくなるので、替えのコンタクトを入れておくようにしています。これももう長年ここのメーカーのやつ使ってます。デイリーズアクアみたいなやつのマイナス 5.50 で、鎮痛剤安定のイブ。私ロキソニン飲むとねなんか動悸が激しくなるからイブ派なんですよ。で、そうそう、あとね本当は個包装になった綿棒を入れてます。ただこの前の出張の時もなんですけど、最近花粉私舐めたら止まんないって言ってるじゃないですか。だから出先でね目尻綿棒で拭うことが多くて使い切っちゃったんですよね。ちょっと買い足さないといけない。そして香水もサンプルボトルをいつも何かしら入れているんですが、これはね動画で今まで紹介したことなかったと思います。フェルナンダのね紅茶とこっちがいちごチョコみたいな香りなんですけど、ロフトの展示会でこれそれぞれいただいたんですけど、嗅いでみたらすごいいい香りだったのでデイリーに使えると思って入れています。特に紅茶の方はねなんか嫌いな人がいなさそうな香り、結構柑橘のすっきり感強めの紅茶っていう感じですね。なので出先の気分転換とかにも使えると思いますし、こっちのチョコの方はねすっごい甘い香りで、まあバレンタインシーズンっていうこともあっていいかなと思って入れています。で最後マスクのね替えは1枚入れています。まあ個包装になってるものだったらそのまま入れるんですけど、こういうむき出しのやつだったらこんな感じでティッシュにくるんで折りたたんで入れたりしているんですけど、この今使ってるマスクがすごい気に入ってて一緒に紹介しておきますと、これ Q10 で買ったんですが、王道のプリーツ効果に小顔効果っていうなんか 4D マスクってやつなんですけど、これはね良かったっていうのも、私ねここのとこねこうプリーツじゃないマスク使ってたんですよ。こういうやつ、この2つ折りみたいなやつね、なんかこの方がメイクもつかないしいいかなと思って、で同じメーカーですね、その前に使ってたのがこういうバイカラータイプのこうプリーツがないマスクなんですけど、このタイプのマスクサイズにもよると思うんですけど顔がね大きく見えるの、ちょっとつけてみますよ。ほらこんな感じ、写真とか撮ってもすごい顔がまあ色のせいかサイズのせいかわかんないけどぼやけてすごい大きく見えて、なんかちょっとなって思ってたんですよ。でもしかしてプリーツの方が良かったりするんじゃないと思って買ったのがこっちなんですけど、私はねこっちの方が良かった。プリーツだけど形がなんかフィットしてくれるタイプだから、真四角のタイプよりは全然つけ心地もいいですし、内側がねちょっと柔らかめの不織布になってて表と素材が違うんですよ。だから不快感もないし、なおこっちの方が変わんない？変わんないかもしれない、変わんないかもしれないけど、私的にはこっちの方がなんか小顔に見える気がするんですよね。気のせいかな、なんか気のせいの気がしてきたもうでもなんかそんな気がしてね、最近はこのプリーツのやつを買って使ってみてます。まあマスクの色とかにもよると思うんですけど、皆さんはどっちのタイプが好きですか？こういう形の方が使いやすいとか、メイク映らないとか、ここのメーカーのこのマスクがね顔ちっちゃく見えますよとかいうのあったらぜひぜひ教えてください。はい、という感じでいかがでしたでしょうか。今回は久しぶりに私のバッグとポーチの中身をご紹介しました。皆さん必需品のアイテムありますか？バッグ変えてもこれだけは手放せないっていうものがあればね、コメント欄でシェアしていってください。今回の動画楽しんでいただけた方は高評価やチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。それからインスタグラムやツイッターなど SNS も投稿しています。よかったらこちらもフォローしてみてください。今日も最後までお付き合いいただいてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。あいかでした。